20倍みたいな世界ですね。それが動くかどうかは僕も分かんないです人類の宝として厳重に保存しなきゃいけないな。いらっしゃいませ。カフェフォーリーフへようこそ。クローバーズ代表の小山です。ここではクローバーズの社員たちが気になることを勝手気ままにおしゃべりしています。どうぞ皆さんもお好きな一杯とともにお楽しみください。マジック・ギャザリングとかめちゃくちゃレアなカードがそれこそ家建つくらいの値段で売れてたりとかってあるよね。ありますね。あれはだからそのレアカードってこと？そうですね、はい。あんまり流通しなかったカードってこと？そうですね。ものによりますけど、流通が少なかったりだとか、初版とか第二版とかいう概念があったりするんですね。最初に刷られたカードはマークがついてたりとか。だから出たで、すごく古くて強いカードの初版だったら高いとか。なんかそれお札のミスプリントみたいなのに通じるとこあるよね。ありますあります。へー、すげえ。で初版だけはそれこそミスがあって印刷ミスでここの文字が違うとかだからそれだけ高いみたいなのもあったりしますね。ちなみになんかそういう高いやつって持ってる？まあ一応いくつか。一番高いやつでいくの？一番高いので今多分25万とか。それはどうやって手に入れたの？僕はポケモンカードは最近すごく値段が上がってるんですけど、それより前にやってたんで、その時に持ってたカードが今そのぐらい。普通の定価で買って。そうです。25万のキャッシュ、パンとは払えないんで、当時デザインが好きだなと思って、まあ5000円とかで買ったカードが、今10倍、20倍みたいな世界ですね。それもレアだから高いわけだよね、まずね。そうですね、レアリティが高くて、まあデザインが人気でとか。そのカードの能力的にはどう？カードの能力はカードゲームにもよりますけど、ポケモンカードはほとんど関係ない。そうなんだ。ポケモンカードはルール的に古いカード使えなくなっていくんですね。ちょっとずつ世代交代をしながら運営しているカードゲームなんで。じゃあその25万のカードは今のゲームでは遊べないです。使えないんだ。はい。ただコレクション品としてだけの価値。なるほど。もう海外買ってる人と一緒ですね、やってるのは。カード1枚で25万か。夢あるね。まあ夢ありますね。しかもそれパックで向いてたらなんかもっと夢あったなと思いましたね。どういうこと？今買ったんやね、だから。そのカードは買ったカードですね。でもなんか昔向いたカードで今もう10万円以上みたいなカードもちらほら。向くっていうのは自分で出すってこと？そうです。そういうことね。基本的になんかパックに入って売ってて、その中身見えないようになってるんだよね。5枚ぐらい？そうですね、5枚とか10枚とか。僕らが子供の頃とか、ちょうど遊戯王とかが世間的にすごく流行り始めた時、世代なんですね。なんで子供の頃もやってたんですよ、カードゲームの友達と。でもやっぱり小学生とかだからパック向けるのってせいぜいその週に1パックとかなんですけど、大人になるといっぱい向けるというか、もう箱買いするってことでしょ？できちゃうんで、もうそれが気持ちよくて始めた感じですね、最初は。思い出追体験してるような感じというか。そこから当時はもう闇雲にやってたものをちゃんと考えてゲームをプレイすると、すげえ面白いなと思って。小山もカード持ってんの今？いや持ってないです。僕全然やってないんで、はい。まあなんか知ってるぐらいで全然やってないんで。もう全然話題変わるかもだけど、なんか収集してるもんってある？もっと言うと、その収集しててこれレアでこういう価値があるってものある？まさに今の25万くらいの。いや僕はないんじゃないかな。亀谷さんはすごいありそうですよね。まあ俺はまあぼちぼちあるかなと思うんだけど。亀谷さんが種類しかもありそうですよね。そのゲームの基盤なのか、おもちゃなのかね。まあまあね。先に亀谷さんに話しておいてもらえないですか？僕なんかないからって考えます。全然ないですけど僕多分。俺が持ってるやつで一番貴重でまあ俺も大事にしてるのはやっぱりグラディウスの基盤かな。いわゆるゲームセンターで遊ぶ機械のことを基盤っていうんだけど、そのグラディウスの基盤ってちょっと曰く付きでコナミのバブルシステムっていうシステム基盤でこうリリースされたタイトルなんですよ。そのバブルシステムっていうシステム基盤で4つのタイトルがリリースされて、まあ、第1弾がツインビーでグラディウス、まあ、これ今でも有名なタイトルだと思うけど、あとその、ギャラクティック・ウォーリアーズっていうのと
RF2 っていうレースゲームが、4つが出てこのシステム基盤ごともう終わっちゃったっていう、ちょっと短命のシステム基盤だったんですけど、これがいわくつきでですね、このバブルシステムっていう名前を象徴するかのようにメモリがすぐ飛んで消えるんですよ。でそのシステム基盤にグラディウスのカートリッジ、ツインビーのカートリッジっていうのをこう差し替えることでいろんなゲームが遊べますよっていう触れ込みで売り出したから、ゲームセンターのそのオペレーターにはその方が優しいですよって、昔ってこのゲームはこの基盤、このゲームはこの基盤っていうふうにこう売り出してたから、こう経営するゲーセンの店主も大変だったんだけど、このシステム基盤、ファミコンと一緒ですよね。カートリッジをこう差し替えて遊ぶっていうので、そういう触れ込みではあったんですけども、このメモリが消えやすいっていうのがあって、だからそのバブルシステムで動くゲーム基盤って今現存数がもうない、それ自体が希少種なんですよ。どれだけメモリがすぐ消えるかっていうと、ちょっと落としてカタンってなっただけでメモリが消える。あと触ってパチンで静電気が起きたらもう消えるみたいな世界なんで、もうそれでゲームが残ってないんですよ。基盤は残ってる、カートリッジも残ってるんですけど、カートリッジの中にメモリがないんで、もうそのただの鉄の弁当箱になってるっていうのがこのバブルシステムなんですけど、まだメモリが生きてるバブルシステムのグラディウスも僕持ってるんですけども、厳重に箱詰めして発泡スチロールで囲んで今倉庫に入れてるんで、多分メモリ大丈夫だと思うんですけど、それが動くかどうかは僕も分かんないですっていうやつがまずあるんですけど、それ以上に希少なのが別バージョンのグラディウスの基盤なんですよ。今言ったようにバブルシステムの、カートリッジのメモリはすぐ消えちゃうわけですよね。で消えるとゲーセンのそのオペレーターは当時どうしてたかっていうと、そのコナミのサービスに送って、修理してもらうわけですよ。修理って言っても、新しいカートリッジを送り返すのか、メモリをこうまた焼き込み直して送るのか、どうしてたかちょっと分かんないんですけど、そういう形で新しく送られてくると。グラディウスが発売されたのが1985年の話ですかね。その当時の話です。ただこれが奇跡的にグラディウスがものすごく人気が高かったことによって、ゲームセンターによっては超ロングランで営業稼働してたんですよ、そのグラディウスの基盤が。そのこう長くゲーセン基盤を置いてたゲーセンでは、メモリがまた消えたらコナミに修理出すんですけど、その90年代に入った時代にはもうすでにバブルメモリっていうすぐ消えやすいけど安価だったっていう記憶媒体よりもいわゆる EPROM が安くなってきたんで、もうコナミは90年代のある時を境に修理できたバブルカートリッジをそのロム版にして送り返したんですよ。ロムに焼き込まれてるとこのデータはまず消えないっていうものになるわけですよね。このロム版のグラディウスが一部でロムデュースという俗称で呼ばれて、これ言ったら正規品じゃなくて85年に作られたグラディウスがロングランするという奇跡によって、その時にコナミにサービスに送って返送されたものだけがロム版になっているというごく限られたバージョンなんですよ。だからこの世の中にどれくらいあるかわからないんですけど、そのロムデュースを僕2枚2枚なんですね。すごい。ロムデュース2枚とバブルメモリのままのグラディウスと持ってますかね。あとバブルメモリの、RF2 と、あとロム版のツインギも持ってますかね。これは僕はその人類の宝として厳重に保存しなきゃいけないなっていう今使命感を帯びて持ってますね。なんか俺自慢話をしてこの話振った感はあるけど。いや、それちょっと基盤の話でちょっと聞きたい話があるんですけど、昔僕その近所にスケート場があって、そこにそのゲームコーナーみたいなのがあったんですよ。でそこのスト2がなんかソニックブーム連発で出せるみたいな、空中でハドクが出るとかね。それですそれです。あれは何なんですかというか。あれ改造基盤なんだね。スト2レインボーとかって言われてたじゃないかな。そうなんですね。いわゆる昔っておおらかな時代だったから、特に対等のスペースインベーダーなんかも大ヒットして、もうスペースインベーダーに関してはもうオリジナルよりもコピー基盤の方が多いっていう
もうこぞって当時の、なんかどっかのよくわかんない業者がこれ儲かるって言って基板をそのままコピーして販売してるっていう海賊版を作って売ってるって時代だったんで、だからスト2もあれは90年代に入ってからかな、久しぶりにゲーセンでヒット飛ばした基板で、もうどこもかしこもスト2対戦台が置いてあってっていう、そこに多分乗っかって業者がロゴの中身をいじくって、でそういう現実には実際には出ないはずの必殺技が出せるようになったやつっていうのもゲーセンに出回ったっていう当時の懐かしい古き良き時代のエピソードですよね。いやなんかその普通のところではできないストリートファイターできるんで、なんか子子供ながらにはワクワクしてたんですけど、多分これはなんかきっと良くないもんなんだろうなっていうそのなんか感覚もあり、だからねちょっとこれ正しい情報かどうかわかんない、正しい情報はネットで調べてほしいんですけど、改造基板が流行りすぎたために本社カプコンがスーパー必殺技が出せる、あれもちょっとバージョン内の一つなんだけど、それを出したっていうことも聞いたことがある。新しくするために。新しくするために。なんかあれは何だったんだろうっていうのずっとあったんだけど。いや漫画のことで俺もまたちょっと話題を横取りさせてもらって言うとですね、俺もバスタード知ってますよ。あれねちょっと書いてくださいよ。2巻なんですか？ 2巻なんですよ。そうなんだ。